はい、こんにちは。少々漁師浜優です。今回はなんとですね、ソフトバンクさんからお話をいただきまして、ソフトバンクさんは現在 AI を活用したタイの養殖 AI スマート養殖というものに取り組まれていまして、そこに取材に来てほしいと言われたので、私浜優愛媛県の西予市へ向かっております。それじゃあ行きましょう。レッツゴー。長旅だ。どすこい。移動時間はおよそ3時間半ですね。で、皆さん養殖って聞くとあんまイメージ良くないかもしれませんが、最近の養殖はですね、餌とかも変わって、もう味も匂いもなく、とても美味しいものが多いです。で、そろそろお昼も過ぎたんでサービスエリア寄ります。トンネル抜けたらそこは面白くなさすぎて引きますね。ちなみに今回大人の事情でお酒飲むシーンは割愛でお願いします。また後日お楽しみください。はい、それでは西予市に到着しました。のどかでいいとこです。小豆島みたい。はい、じゃあホテル着きました。長かったね。私のカバンはこれです。エコバッグで、今からそんなね特にすることもないんで、どうしようかな。なんかします。風呂入ろう。ただ景色はめっちゃいいな。やっぱこう海が見えるとホッとしますよね。ちなみに今回行く養殖場はあそこのね岬っぽいところのまだ向こう側です。はい、じゃあお風呂入りました。今からご飯食べに行きたいと思います。ただね、今回お酒申し訳ないんだけど乗せれないからね、ご飯食べるシーンだけにはなっちゃうんですけど、楽しみです。西予市西予市のご飯。僕がもっとね面白い話とかできたらいいんですけど、基本的にはこう面白さよりね、面白さも当然僕面白い。全然大丈夫ですいつもこんな感じなんです。ショートの派遣を牛耳った。あ、この人だ。唐突ですよね。つどつど取りながら。東京のオイスターバーにはあります。あ、マジっすか。はい。どこっすか。踏み合わない。はい。はい、いいね。うまっ。もう、これうわ、仕事の PTA。はい、じゃあね、帰って、家に帰ってきました。家というか、ホテルなんですけれども、寝たいと思います。疲れた。疲れてはないですよ。当然楽しかったんですけれども、寝たいと思います。また明日。See you next time. Bye bye. おやすみ。ありがとうございます。起きたふりです。何がとは言いませんが、結局いつものですね、むくむくむっちゃんの理由はさておき、おはようございます。起きました。で、外もだいぶ明るいですね。今6時20分ぐらいです。じゃあ朝飯食い行こう。
はい、じゃあちょっといつもの感じで翌朝はあれなんですけど、現場向かっていきたいと思います。朝はコーヒーだね。はい、それでは現場へ到着しました。早速ソフトバンクさんの取り組みを見ていきましょう。皆さんです。今お願いします。僕も参加しましょう。なぜソフトバンクが魚の養殖に関わっているのか、その目的は何なのか、研究開発チームの石若さんと小島さんのお話を聞きながら見ていこう。やっぱり生産者の課題、高齢化であったり人手不足というところに問題があるということでお話聞いてますので、その分をソフトバンクのテクノロジーを使って解決をしていきたい。AI を使ってその作業効率とか、きついとか辛いとか大変っていうところを、産業革命して、若い人たちが漁師になりたいっていうような、産業に変えたいってところがあります。私も魚が大好きなんで、美味しい魚を継続的にずっと日本に提供するっていうのと、ソフトバンクは AI を活用して養殖の課題を解決する研究をしているみたいです。一体どのような研究をしているのか。じゃあ早速現場行きましょう。それじゃあ僕も船に乗り込みます。なんとこの寒い中、皆さん潜るようです。一体どのような研究を進めていくのでしょうか。船にはたくさんの機器類が積んであります。それじゃあソフトバンクさんの生けすへやってきました。この中にたくさんの鯛が泳いでいます。今日寒いですか？頭が寒いです。頭が寒い。この日は強風に加えとても寒い日です。荷物を下ろしていきます。生けすの中には大量の鯛が泳いでいます。早速 GoPro を突っ込んで水中の中の様子を見ていきましょう。めちゃくちゃ美味しそうな鯛が画面いっぱい泳いでいます。それでは早速実験に取り掛かるみたいです。何やらパイプを取り出して、それを海の中につけながら沈めながらパイプを組んでいって伸ばしていきます。伸ばせたら小針に固定します。そしていよいよ潜る時がやってきました。寒いですか？寒いです。この日は上にいてもとても寒かったのに、皆さん楽しそうに作業されてます。さあ早速実験を開始するようです。ダイバーさんにいろいろな機器類を渡しています。これは何をしているんでしょうか？私どもは生けすの上で実験データっていうのを取得しています。9台のカメラを入れたり、さまざまな音響データ、そういったデータ取得を行ってまして、それをもとにシミュレーションを作ったり、でそのマダイを育てている時に魚の尾数をカウントしたりとか、あとサイズを推定したりとか、生けすの中でどれぐらいいるかっていうところで給仕の最適化を最初目的にしてました。養殖のコストの7割が餌代なんですね。でその餌代を抑えることができるっていうところで、その養殖業者さんがまず助かるっていうのがあります。じゃあ早速水中での実際の作業を見ていきましょう。何やら怪しい光を奥から照らしておりますね。次々と色も変えております。これはいろいろな光をクロムボールというものを使ってどのように水中で光がカメラに映るかを調べています。水中では赤色が一番先に消え、次に緑が消えるのですが、いろいろな水中生物、例えば藻、海藻、貝、魚などの卵やプランクトンが大量に発生すると、緑よりも先に青が消えて海は緑の世界になったりします。水中環境と光の関係を調べて魚のシミュレーションの環境データに使います。最初の実験作業が終わったところで一度帰ります。皆さんすごく寒そうです。
高いですよ。かぶります？大丈夫です。笑っちゃった。はい、じゃあ帰ってきました。寒かったですね。1時間この風の中の海の上で、今からちょっとお弁当食べます。お弁当タイムです。次は12時に出ます。やっぱね、寒い沖から帰ってくる弁当が一番うまい。温まったところで昼からは音の実験です。エア入れるんですよ。でエア入れて音を大きくして、もちろんここでもさまざまな道具を使いますが、まだまだわからないことばかり。試行錯誤の毎日です。今から行うのは音の実験で、水中の中で音の広がり方を調べます。いけすの四方といろいろな深度にもカメラを設置して、いけすの真ん中で、手製の楽器とかですね、いろんな音を鳴らして、水中でどのようにそれが伝播していくのかっていうのを調べていきます。音に対しての魚の反応も同時に観測していきます。ソフトバンクとしては AI スマート養殖っていうのをやっているんですけれども、世界的に食料問題があって、安全な食べ物をいかに持続的に生産するかっていうところは今非常に難しいですと。産業に従事してくれる方が減っていますと。このままだと美味しい魚が食べれなくなってしまうと。そういったところを解決するためには、漁師さんっていう職業がお金が儲けてかっこいいですっていうような産業に変えると。じゃあ最後に今後の展望について教えてください。はい、我々は研究開発チームなのでコアテクノロジーを作っています。魚の品質の標準化っていうのをやってます。リアルタイムで魚を測って、でこれが熟成何日目がですとか、鮮度がこれぐらいですとか、そうするとこの魚は美味しいですと、この魚の品質保証ができると。そうすると日本の魚のブランドの品質保証ができたりするので、そういったところで日本の産業を元気にする、日本の水産業を元気にする、日本の水産業を元気にして生産高を増やして、その増やした生産高は国内消費だけじゃなくて輸出業に持ってって、で日本を元気にするっていうところを目指してます。ありがとうございます、ソフトバンクの取り組む AI スマート養殖、日本の水産や食料問題の解決につながる SDGs である。僕が今回の取り組みを体験して思うことは、AI を養殖や漁業に取り入れて楽になることは悪いことではないと思う。楽になるということは生産性が上がった証拠で、時間もできて余裕が生まれる。その余裕が新たな仕事や大きな成果につながると思います。日本の水産、日本の未来のために、僕はこの活動を応援します。はい、というわけで愛媛から帰ってきました。ただいま。で、今回はですね、見てください。こちらソフトバンクさんが実験しているところと同じところの養殖のマダイです。で、やっぱり養殖のマダイだけあって天然にはない肥え方をしております。めちゃくちゃすごいという意味です。で、いい魚の目利きって、このように目が輝いているとか、頭が小さい、それからここ見てもらって尻尾がね、ものすごく太いとか、あとこちらですね、この体を立てらかした時の身の厚みとか、それで超えてるのが分かります。これはもうバッチバチに最高です。で、こちらのマダイはですね、その重量なんと 3.2 キロ、めちゃくちゃいいものいただきました。鯛めしを作ろうと思うんですが、今回作るのは普通の鯛めしではなく、せっかくね、愛媛県の、宇和島近くとかに行ったんで、宇和島の鯛めしっていうものを作っていきたいと思います。やっていきましょう。レッツゴー。タレを煮切るんで、一番最初にタレを作ります。醤油、酒、みりんを加えて火をつけて煮立たさせます。で、煮立ったら火を止めて冷やしとく。じゃあ次はこちらのタイをシンクに移動して鱗を取っていきます。正直これぐらいのタイだったらすき引きもできるね。ただタイは皮もうまいから、もうそのまま取って皮も食いましょう。はい、じゃあちょっとタイがね、ごつすぎて、鱗が分厚すぎて取れなかった部分もありますが OK。 よいしょ。ごついんで出刃でさばいていきます。このね、腹の下からもう包丁入れて、よう切れるな。斜めに
で真ん中のこの背骨に当たったらひっくり返して、こっちももう鼻からいこう。鼻からここ鱗があるから鱗をあれしつつで、ここまで綺麗に切れたらあとはパワー。よいしょ OK、 見事ですね。はい、じゃあさばいていきます。松岡さん方式で背中から1個レッツゴー。鱗残ってるからちょっと逆さ包丁。よし、これで OK。 ずーっと中まで入れて、で手はこう浮かす感じ。見事だね。であばら骨切って、でそのまままた下に下に。わ、うまそう。すっげえ油ぎっしゅ。はい、できました。身はもちもち。それじゃあ反対もやっていきます。で宇和島の鯛めしのルーツはなんと江戸時代にまで遡るんですよ。新鮮な鯛がたくさん取れたんで、自然と鯛を生かした料理が発展しました。特に宇和島藩の藩主伊達政宗さんの長男が統治していた時代に、宇和島は海賊との関わりがあって、彼らが航海中に手軽に食べられる鯛料理として生み出されたのが現在の宇和島鯛めしの原型だと言われてます。漁師が船の上で食べる漁師飯から発展したという説もあるみたいです。はい、じゃあ3枚におろせました。骨は使うんで、この軟骨の部分ですね、ずれちゃった。出刃だから関係なしに砕けます。ただこの背びれが硬いけど問答無用で砕いていきましょう。じゃあこれは鍋の中に入れて出汁を取ります。じゃあ次は腹骨も取ってすくうようにスクイーズ。すみません、最近喉の調子がおかしくてちょっとガラガラ声ですけど、酒焼けではありません。スクイーズスクイーズで、ここの膜もきれいにところ。普通の鯛だったらこんな大トロの部分なかなか刺身でできるほど取れないからね。でこちらの腹骨もだし、ここだけで炙り刺しとかにしたらうめえんだろうな。これめちゃくちゃ大トロ。じゃあ次血合いを取ります。ちなみに宇和島鯛めしは祝い事とかなんか集まりの際に提供されることが多いようです。ただ今はちょっとわからない。そう、祭事祭り事とかですね。よいしょ OK、 これもだしで、ここから刺身状に切っていくんですが、ちょっとね皮なしと皮割りバージョンも欲しいんで、めちゃくちゃ簡単な皮引き、もうここらから入れちゃうとこう持ち手があるんで誰でも簡単に皮を引けます。こんな感じ。これとで、あとここで切って、こっちを皮割りバージョンでやっていきたいと思います。スーッと包丁入れて皮のとこまで来たら立てる。で綺麗な身ができます。はい、というわけで漬け用の刺身が切れました。はい、で出汁が沸騰してきたらアクを取って冷やしておいたタレの中に出汁のうまみも混ぜます。でちょっとぬるいんですが、この中にもう切り身を入れます。豪快に分けたのにこれでちょっとなじませます。はい、じゃあ漬けてる間に米をよそいます。僕はね、海鮮丼系は酢飯よりあったかい飯でやる方が好きなんですよね。熱すぎはダメだけど。じゃあしばらく経って、使ったのでこいつを並べていきます。うまそう。じゃあ皮付きから並べていきます。はい、じゃあ綺麗に並びました。でここに刻みしそをまぶして、もう正味これだけでもうまそう。で刻み海苔もまぶします。で真ん中に卵黄で残ったタレもかけて、最後にごまを散らして、はい、というわけで完成しました。宇和島鯛めしです。いろんな薬味が乗ってめちゃくちゃうまそうです。それじゃあ宴を始めようか。はい、じゃあいただきます。まず卵を割って甘辛い鯛と絡めます。それじゃあ鯛とご飯を一緒にいただきましょう。最高じゃないですか、この脂の乗った鯛とご飯。ねっとりとした鯛から噛めば噛むほど甘みとか旨みが出てきて、それだけじゃちょっと甘ったるいところですね。黄身もあるから、ここにさらに薬味がいい仕事してて、海苔とかしそ、あとごま、これがいいアクセントになって調和を作ってますね。うまっ。
タイ自体も癖とか臭みとか一切なくて、ただ純粋に甘みがあって旨みもあって美味しいタイって感じです。で半分食べたんですけれども、このですね半分代わり付きで、あと丼としても半分食べてちょっと味変したいなって思った頃にこれですよ。このタイのうまみたっぷりのスープ、これをですねこのタイの皮目の部分にかけてあげる。ほら縮こまってるよ。効いてる効いてる。普通に皮付きだと硬いんですけれども、この味変で熱々の汁を入れることによって皮も美味しく食べれて、なおかつお茶漬けとしても最高です。崩していきましょう。正味ね、皮付きの方が魚ってやっぱ皮目に脂があったりするんで、皮目のうまみ、それから全部身のうまみとかがご飯の中に染み込みます。でちょっと見た目があれなんで、香り付けに再度しそと軽く海苔を加えて、はい完成、鯛めし茶漬けです。いただきます。うわー、正直さっきよりうまい。やっぱさっきのはね上品な鯛の甘みとかうまみがあったんですけど、これはねなんていうのかな、めちゃくちゃこってりラーメンみたいな、もう鯛のうまみドカンみたいな。口に入れた時にまずやってくるのはもうこの鯛のスープのうまみが一番にきて、その後にしそとかみょうがとか、みょうが入ってないんだけど、そういう薬味類のいいアクセント。いやこってりなのに食べても食べても飽きない、なんぼでも食べれる、むつごくならない、そんな美味しいお茶漬けになってます。はい、というわけでごちそうさまでした。はい、というわけで皆さん本日もご視聴ありがとうございました。いかがだったでしょうか。愛媛に行ってみて、ソフトバンクさんの取り組みも見て、そこで育ったタイもいただいて、もうねタイがめちゃくちゃ美味しかったです。あとソフトバンクさんの素晴らしい取り組みも見ることができて、僕は大満足でございます。皆様いかがだったでしょうか。もしよかったらまたよろしくお願いいたしますといったところで、本日もご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。See you next time. 忘れた。バイバイ。